今回はこちら、塩コショウ、味付け塩コショウってことでね、コショウでね、くしゃみ出るやつ、あれ本当なのかなと思って、ちょっと今回は俺がね、本当にこのコショウでくしゃみが出るのか、もうはっきりさせちゃおうかなと思いますね。俺前から思ったんですよ。こんなコショウでくしゃみなんて出ないから。ということで、いきますよ。この鼻のところにこうやってパラパラってやればいいんでしょ。いくぞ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 。やばい。いくぞいくぞ。塩コショウいくよ。怖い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 。いくぞ。くしゃみなんて出ないから。いくぞ。出ねえじゃねえか。うまい。痛い。やば痛いってことで、なんか俺はならな